昼は学校、夜は塾、深夜は家で YouTube を通して数学の授業をしてます川端です。よろしくお願いします。今回はルートを外せ第5回目ということで、ルート N 分の504が整数となるような正の整数 N は何個ありますかという問題です。だいぶ慣れてきたかな。はい、ではやっていきましょうか。ルート N 分の504が整数となるには、このね、なんでここ空欄してた N 分の504、これが2乗した数だったらいいですね。ルートの中身がルート4とかルート9とか、それぞれルート4は2、ルート9は3、ルートの中身が2乗した数のことを平方数と言うんでしたね。で、平方数の性質、平方数の性質っていうのはね、一番大事なのはね、素因数分解すると指数の部分が偶数になるよと。16だったら16、4の2乗ですね。平方数、これは 2×2×2×2 の4乗、ここ偶数乗になります。36だったらね、4×9、2の2乗 ×3 の2乗で、ここ2、2ってことは必ず偶数乗になるよと。36は6の2乗だね。なので、このルートの中身が2乗した数になる、平方数になればいいよということですね。で、素因数分解するとって言ってるので、とりあえず504自体をね、素因数分解してください。2で割って252、2で割って126、2で割って63、3で割って21、3で割って7。つまり2の3乗かける3の2乗かける7と。ということで、で、今この N で割るわけだよね。2の3乗かける3の2乗かける7を、ここ赤で書いておくか。これを計算した結果、平方数にしたい。平方数っていうのは何回も言うけどね、指数の部分が偶数乗になってるよっていうのがポイントなわけ。なので、じゃあなんで割ればいいかっていう時に、例えば2の3乗、ここ奇数乗ですよね。7の1乗、7、1個、なのでこれ奇数になってるのは偶数にしなきゃいけない。なのでこれ2と7でとりあえず割れば、とりあえず割ったらですね、これ約分した時に2の2乗かける3の2乗になって、2の2乗かける3の2乗になって、これ偶数乗になってるよね。偶数乗、まあ、つまりこれちなみに 4×9 で36、6の2乗になってますね。はい、ということで、この時の N が14というのが一つの答え。他にもあるよね、どんどん探していくよ。2の3乗かける3の2乗かける7の1乗を何で割ればいいかと、ね、これ例えば3の2乗だけにすることもできるでしょ。3の2乗だけにすることもできるよね。つまり2の3乗と7で割ればいいんじゃないの。これで割った時に3の2乗なので、これは平方数になってるよね。他にもあるんじゃない。他にもこれ2の2乗だけにすることもできるよね。2の2乗だけにすることもできます。つまり2の3乗だったら2で割って、さらに3の2乗で割って7の1乗で割ると。ということで、まあ、ちなみにこれ計算したらね、3の2乗で 9×7 で 63、 63×2 で126かな、というぐらいになります。で、あとね、ちょっと忘れちゃいけないのが一つだけあって、これね、忘れないでください。これ今指数の部分は偶数となると言ったんですけどもね、1と0は例外なんですよ。1だって平方数でしょ。1の2乗、これ504を、もちろん504で割ったら、504を504で割ったら、もちろんこれ1になってね、 L が504とルート1になって1になろうでしょ。だから504も答えなわけ。なので、0はダメだからね。0はもう正の整数 N って言ってるから、まず0になることはないし、0で割ることもできないからね。だけど 1になることは OK だから、504で割るよということですね。ということで、以上、この N というのは、ここの部分はそれぞれ N になるから、2×7 で14と、2の3乗 ×7 で、8×7 で56と、2×3 の2乗 ×7 で126と、あとは504。この4つが答えになります。だから答えは4個というふうになるんですね。わかったかな？ということで、まあ、ちょっとね、手探りでとりあえず、
ここは偶数乗になるようにあと1忘れないでねということですね。あと0はダメだよと、分母0になっちゃいけないし、問題文に正の整数 N とも書いてあるからね、0になっちゃい、0はダメですよということですね。そこがポイントとなります。いいかな、ぜひね、自分で手を動かしてやってみてください。以上で解説終わります。よかったらチャンネル登録、高評価、コメント待ってるよ。では。